はい、皆さんこんにちは。スマホ案内人のイーリーでございます。最近ですね、もうニュースとかで、格安スマホですね、だいぶ認知度上がってきたんじゃないかと思うんですけれども、まあそうは言ってもですね、高齢者とかお子様とかですね、扱いがなかなか難しいとか、よくわからんっていう方多いことかと思うんですけど、そういった方にぴったりのですね、やつありますので、ちょっと、ご紹介です。ツタヤのですね、スマートフォンですね。ツタヤの格安シムですね。トーンモバイルというやつがあります。トーンモバイルですね。これ特徴を、ざっくりちょっとご説明したいと思うんですけど、まずちょっとざっくり説明しますと、特徴がこんな感じになります。親切なですね、サポートがあります。かなり丁寧なサポート体制がトーンモバイルにはあります。で、次、子供とシニア向けのですね、いろんな機能がついております。この2つがですね、トーンモバイル最大の特徴ですね。初心者向けとかお子さん、高齢者の方、一緒にお住まいの方に向けての特徴的なサービスがあります。で、あと、ザ・シンプルな料金設定ですね。あと最後、IP 電話ですね。これ IP 電話がですね、無料でついているんですね、番号が。で、T ポイントがついてきます。あ、まあ、ツタヤなんでですね、T ポイントが使ってる分ついてくるっていうのがあります。じゃあ、詳細の方、話していきたいと思います。はい、ではですね、サポートについてなんですけれども、トーンモバイルのですね、端末を買うとですね、まあもちろん iPhone みたいに箱で、来るんですよ、箱で。で、その箱にですね、特殊な機能がついておりまして、ネット繋がんなくなったって思ったら、その箱にですね、置くと改善するっていうですね、ネット接続不良のための、簡単な改善の機能がついております。そういった、置くだけサポートってやつですね、ついてるんですね。ネット接続の不良とか、まあ、そういった改善の方法とかが詳しくない方とかはですね、その機能を使えばですね、もうあら簡単って感じで、もうすぐ解決っていうのがあります。次ですね、スタッフに気軽に相談できるんですね。どういうことかっていうと、050の IP 電話ですね、無料でもらえるんですけど、その IP 電話を使ってですね、無料でスタッフに電話ができるんですね。使い方がようわからんと。電話が無料でできます。さらにですね、遠隔サポートがついておりまして、操作がよくわからんって言ったら、スタッフの方がですね、遠隔で操作をしてくれます。例えば音楽の再生の仕方がわかんないとか、このアプリの使い方がわかんないとか、そういったところをですね、電話で聞けるようになっておりますんで、高齢者の方とか使い方がよくわからんっていう方が特におすすめな機能になっております。で、次ですね。あとですね、ツタヤのトーンモバイル受付窓口があれば、そこにですね、使い方がよくわかんない場合はそこに行っても操作の説明をしてくれます。ただ、これ全店舗のうち19店舗とまだまだ少ないので、まあほぼないと思ってください。で、あと、無料のスマホ教室っていうのもあるのはあるんですけど、全国で2店舗しかまだやってないんですね。なので、ちなみに渋谷と福岡の小倉ですね、の2つだけなので、まあこれもほぼほぼないと思ってもらった方がいいですね。スタッフに無料で電話で聞けるっていうところが、まあ便利なところですね。サポートの体制についてはこんな感じになっております。次です。子供シニア向けの機能についてですけれども、例えばですね、子供が帰ってくるの遅いなと。で、って思ったら、まあ、いちいち電話しなくても、どこにいるんかいなと。で、思ったら、アプリでですね、子供の持っている端末に GPS 機能がついてるので、そこでもうすぐ確認ができます。あ、まだこんなとこにおるみたいな。そういう風にですね、確認ができます。あとですね、スマホでゲームばっかりしよると。そういった時にですね、スマホの使用の制限をかけることができます。まあ時代もかなり進んでおりますね。僕らの頃は、またあんたファミコンばっかしよってっていう時代だったんですけどね。ファミコンって言いつつ扱ってるのはセガサタンでしたけどね。っていうのが昔だったんですけど、まあ今はこうやって遠隔操作でネットの閲覧の視聴を制限できると。時代も進んだなって、ここら辺でも感じちゃいますね。で、あとですね、親がこれ使っていいよって決めたアプリだけ使えるというアプリの制限をですね、できます。承認したやつだけしか使えないっていう制限ですね、かけることができます。と、あとですね、子供が歩きながらスマホでゲームしてるんじゃないかって心配な
時もあると思うんですけど、そういった時ね、そういった時ですね、歩きながらそういったアプリ起動してたらですね、歩きスマホをやめてくださいと、そういった警告が出る機能もついております。そういった機能ですね。なかなか子供向けな機能になっております。で、次、シニア向けのやつなんですけど、家族同士でですね、遠隔でスマホの操作の使い方を教えたりとかもできまして、あと歩数とか肺活量とか消費カロリーとかですね、運動系のアプリですね、運動計測系のやつ、これを家族で共有することができます。高齢者のお父さんお母さんの健康状態をですね、こうやって管理、確認することができるんですね。あとですね、8000歩歩くとちなみに T ポイントが1ポイントつきます。まあ、地味に嬉しい機能がついております。あとですね、これは子供とかシニア向けの機能以外の話にはなるんですけど、例えば端末なくしちゃったと、そういった場合ですね、紛失した場合でもパソコンでですね、調べることができます。どこにあるのかと。あ、これは iPhone で言ったら iPhone で言うと iPhone で探す。iPhone を探すか。iPhone を探すっていうアプリと同じですね。遠隔でですね、アラームを鳴らすことができたりとか、これはサイレンスモードにしてた場合でもアラームを鳴らすことができます。あと、遠隔でロックかけたりとか、スマホ内のデータを削除することも OK です。できます。で、パソコンからデータも取り出すことができるので、そういったもしものトラブルでも対応 OK ですね。あとですね、実家に住んでるお父さんお母さんとかに孫の写真を送りたいと、簡単にっていう場合ですね、そういった専用のアプリもトーモバイルついておりまして、撮った写真をピッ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 って選んで送るってなったら指定した住所に送ることができるんですね。まあ、なので、ちなみにこれL 版が6円です。L 版が6円。お安いです。なので、孫の写真とかですね、簡単に実家に送ることができますね。子供シニア向けの機能になっております。では次ですね、気になる料金なんですけど、シンプルイズベストの料金でございますが、料金はですね、これはすっごくシンプルになってるんですけど、これは1000円ですね。1000円。どういう中身で1000円なのかっていうのだと思うんですけど、次気になるところは。この1000円っていうのは、無制限です。速度は 0.5 から 0.6 メガですね。サイト閲覧程度だったら、これは余裕で見ることはできるんですけど、でもなんか僕ちょっとネットでいろいろ調べたんですけど、普通 0.5 から 0.6 だと高画質にしなければ YouTube とか見ることができる速度なんですけど、どうやら速度の制限を特殊にかけているみたいで、 YouTube とか動画に対してはですね。なので YouTube の読み込みは本当に遅いです。なので自宅で Wi-Fi つないでキャッチして見るとか、そういった使い方にはなってきます。外では、動画はあまり見れないと思ってもらった方がいいですね。あとこの1000円には、SMS 機能がついておりません。 SMS 機能は別途1000円ですね。違う、あの SMS は100円ですね。丸一個多かった。SMS は100円追加してください。これにはですね、音声機能通話のやつがついておりませんので、音声機能をつけたかったらプラス953円ですね。この音声機能っていうのは080番号、090番号のことです。最初に言った050の IP 電話は無料でついております。ちょっと上に書いてあるんですけど、この IP 電話ですね、プラス500円をつけることで10分間無料で電話できるんですね。そういったオプションがついております。で、IP 電話の品質についてなんですけど、音質はですね、普通に電話しても問題ないレベルですね。ネットで調べる限りはそんなに音質悪いというわけではありませんでした。ただこの間僕動画上げたんですけど、バイバーのアプリですね、音質そんなに気にしなかったら別に無料で電話できるので、バイバーの方はですね、発信者番号表示がある場合とない場合があるので、僕ちょっとこの間テストして、ソフトバンクの iPhone をお持ちの友達に電話かけたんですけど、それは非通知で電話かかっていったみたいなんで、電話番号表示するやつと表示しないやつがあるので、そこら辺こだわりある方は500円プラス払って、10分間無料でですね、電話した方がいいかもしれません。ちなみに IP 電話についてなんですけど、トーンモバイル同士だと、通話料は無料です。で、国内の携帯電話宛てにかけた場合は1分間21円発生します。で、国内の加入電話ですね、固定電話に電話するときは3分で13円発生しますね。この音声機能通話
で電話した場合は30秒18円ですね。通常は30秒20円なんですけど、2円安いっていう感じですね。 T ポイントについてなんですけど、 T ポイントっていうのは200円で1ポイント貯まります。でその T ポイントっていうのはこの利用料金と端末代金が対象になっております。あのポイント作っているところはですね、利用料金と端末代金ですね。料金に関してはこんな感じになっております。で、次、速度についてなんですけど、その前にですね、これ回線はちなみにドコモの回線です。ドコモ系ですね。さっき言った通り、速度は 0.5 から 0.6 が出ておりまして、YouTube は見るときはめちゃくちゃ遅いんです。これですね、無制限にはよくありがちな速度制限がもちろんかかっております。速度制限は3日間で、300メガですね。使ってたら速度制限がかかります。これが速度制限なので、ほぼほぼ使えないっていう感じですけど、ただこれにはですね、応急措置があるんですね。高速通信に切り替えることができます。ただどうするのというとですね、これは1ギガ買うんですね。これが300円ですね。1ギガ300円を買うことができて、これはですね、相場としてはこれは結構安いんですね。普通相場は他のところは1ギガ1500円で売ってたりとかするんですけど、格安SIMの各々の会社だいたい1ギガ1500円とかそこら辺なんですけど、これは結構安く設定がされております。1ギガ300円と。ただこれ買ったからといって、まあ動画がサクサク見られるかというと、サクサクではないので、これは動画を見るというよりかは、速度制限かかった時の応急措置って思ってもらったらいいんじゃないかなと思います。そういった扱いですね。では次ですね、これ、端末について喋りたいと思います。はい。端末についてなんですけど、実はですね、この格安SIM、東モバイルはですね、実はスマホとセットじゃないと申し込みができません。SIM カード単体での申し込みができないんですね。で、どういった端末があるのかって言ったら、専用の端末ですね、東モバイル専用の。M15 というやつと M14 ってやつが扱ってるんですけど、 M14 はネット上の評判がすごく良くないので、なので M15 一択になります。で、まあ、スペックはですね、ここにちょっとだらだら書くとちょっとなんか変な見にくくなっちゃうので、下の説明文のところにですね書いておきます。で、料金ちょっとサクッとコードだけサクッと言うと、料金は 29,800円ですね。3万円ですね。端末の性能としては普通です。すごくいいというわけではありません。使えなくもないというわけでもありません。普通ですね。ちなみに、スマホのテザリングは OK で、ポケモン GO のは使えます。ジャイロセンサーがついてるんで、丸々使えますね。端末の詳細は説明文のところに載せておきます。で、次ですね。キャンペーンが、これあります。キャンペーンですね。これはですね、12月までの申し込みで、基本料金が3ヶ月無料です。はい、一つ目のキャンペーン。12月までの申し込みで、基本料金の1000円ですね。これ3ヶ月無料になっております。まあ3000円ですかね。これが無料になっております。というのが1個。2つ目。で、2月までの利用分がですね、なんとポイントが3倍ついてるんですね。先ほど説明したと思うんですけど、利用分と端末代金分ですね、ポイントが T ポイントつくというお話なんですが、これが2月までの通常つくポイントが3倍になっております。これが2つ目ですね。キャンペーンはこの2つになっております。ではですね、最後に、デメリットについてしゃべりたいと思います。はい、デメリットなんですけど、1つ目、2年縛りがあります。これはですね、まあ端末を買うから2年縛りあるのは当たり前かなって思うんですけど、格安SIMはだいたい縛りがないとか短いとか、そういった印象があると思うので、これはまあデメリットに入るのかなと思います。で、あとですね、さっき言ってた SIM 単体の申し込みはできません。 SIM 単体の購入ができませんという形ですね。あとは音声機能通話付きをですね買うと1500円の手数料がついてるってところですね。音声機能通話付きのオプションを申し込むとですね、通常の初期費用は3000円あるんですけど、それとは別途1500円発生します。他の格安SIMにはないので、これはまあデメリットかなと思いますね。ではですね、お話は以上になりますけれども、まとめるとですね、どんな人が向いてるかっていうと、これ小中学生のお子さんがいる家庭とか、高齢者のお父さんお母さんとか、住んで一緒に暮らしている方とかですね、
は、このトーンモバイルですね、おすすめかと思います。操作がその子供に対して制限かけたりとかアプリとかですね、場所を調べたりとかですね、そういったのも簡単にできるので、お子さんとかご高齢の方とか一緒に住んでる方で、なおかつちょっと簡単に扱いたいなっていう方だったら検討の余地はありますが、これ向いてない人なんですけど、これある程度スマホの扱い慣れてる人とか、ヘビーユーザーの方とかですね、このトーンモバイルですね、逆に扱わない方がいいですね。買うと後悔すると思うので、というのがトーンモバイルの中身でございます。ではですね、今日のお話は以上になります。どうもご視聴ありがとうございました。ご視聴どうもありがとうございます。よろしければチャンネル、Facebook、Twitter の登録お願いします。Facebook はですね、早めの配信をしておりますので、こちらもよろしくお願いします。皆さん高評価、コメント、いつも大変ありがとうございます。励みになること、気づくこと、本当多いです。これからもですね、知って得する情報を発信していきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。